その糖質制限合ってますか？え、皆さんこんにちは、まめです。たまです。今回は本当に正しい糖質制限についてお話ししていきます。イエイ。よっしゃー。糖質制限って巷でよく流行ってると思うんですけど、間違ったやり方をすると健康上のリスクはもちろん、リバウンドしちゃったりとか、逆に脂肪が増えてしまうみたいな可能性もありますので、この動画を最後まで見ることで糖質制限について正しく理解できますので、はい、ぜひ最後までご視聴お願いします。お願いします。じゃあそもそも糖質って何ですか？糖質ね、砂糖の糖に質だよね、人間の体を構成する大事な三大栄養素というものがあります。炭水化物、タンパク質、脂質。その中の炭水化物ベストで、炭水化物の中には、糖質っていうものと食物繊維っていうもので構成されます。はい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 。まあ、わかりやすく言うと、ポケモンっていう中にピカチュウ、ライチュウがいるみたいな。あー、なるほどね。そうそうそう。はいはいはい。ピカチュウ、ライチュウも死んでるやん。でも糖質っていうのはエネルギーになるもん。食物繊維はエネルギーにならないもん。ああ、なるほど。糖質制限っていうのは、その炭水化物の中にある糖質と食物繊維の中の糖質を制限するダイエットのことですよ。ああ、なるほどね。が、根本的な糖質制限です。なるほど。だから糖質って、そもそも何に含まれてますかと言いますと、まあ、ご飯、パン、芋類とか、まあ、そういったものに含まれてますよ。じゃあ、糖質というものを理解した上で、糖質制限とはそもそも何ですかと、ここをちょっと話していきたいと思います。はい、皆さんも聞いたことがあると思うんですけども、ロカボという糖質制限ダイエット。ロカボ？ロカボ。ほう。お店とかでもさ、ナッツのロカボとか見たことない？あ、コンビニのパンとかで見たことある。そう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 。初音ミクとかはボカロ。わかる？わかんなくなっちゃうよ、どっちか。ロカボというダイエットがあります。はいはいはい。まず、一般的に糖質を取ってる量っていうのが、300から 350g ぐらい、日本人って取ってるって言われてて、で、それが大体、お茶碗で言うと、まあ、5杯分ぐらい。ただ、ご飯以外にも、もちろん糖質が含まれてる食材っていうのがいっぱいあるから、それも全部含めて、300から 350g ぐらい。が日本人の1日の平均なんだ。そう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 。で、一方で、じゃあ、その、ロカボという、巷で有名なダイエット。はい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 。これは1日 130g ぐらい。なるほど。ご飯2杯分ぐらいか。そう。ほう。ぐらいっていうダイエットは流行ってるらしいんですよ。なるほどなるほど。はい。私はしたことがありませんけど。外人級か。急に外国人。このロカボダイエットっていうのは健康的にはまあいいのよ。はい。丸。はい。ただ一方で筋肉には微妙なんですよ。じゃあ、なんで微妙なのかっていうと、まず真の糖質制限ダイエットっていうのは糖質を完全にカットしますね。はいはいはい。それがまあ大体 50g ぐらい1日。少ないね。そう。少ないのよ。そうすることによって体が糖質をエネルギーとして扱わなくなる。なるほど。そう。だから糖質を取らなくても痩せていきますと。何に扱うようになるの？それは、糖質の代わりに脂質、まあいわゆる油。はいはいはい。それをエネルギーとして扱うようになる。なるほどね。そう。それが糖質制限ダイエットっていう仕組み。はいはいはい。じゃあ一方で、さっき話した、巷で有名なロカボ。ロカボ。そう。これは、130g 取りましょうという話なんだけど、その数字だと、中途半端なんだよね。はいはいはい。そう。だから体どうなっちゃうのかっていうと、まだ糖質をエネルギーだと思う。はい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 。ただ、本当にエネルギーとして扱うには、一般的に必要な300から350が本当は必要なんだよね。なるほどなるほど。130だと糖質をエネルギーにしてったら、ないよないよないよってなって。130じゃ足んないって。ってなるとどうなるかっていうと、アミノ酸って言われる、まあ、筋肉を構成している栄養素、それを分解して栄養に変えちゃう。それを糖新生っていうのは。糖新生、超新生みたいな。それでもいいよ。それでもいいよ、なんでだよ。糖新生。つまり、その言葉の通り、筋肉、アミノ酸を分解して、新しくその栄養を糖に変えちゃう。なるほどね。現象なんだよね。足りない分を補うってことだ。そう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 。だから、筋肉が減って、新しく糖が生まれて、それをエネルギーとして体を動かすっていう。なるほどね。そう。人間ってすごいね。すごいよね。やっぱ生きるために、なくなったら他から補おうとやっぱするんだよね。はいはいはい。体も。はいはいはい。じゃあ糖質制限ダイエットして、ダイエットしてるつもりが筋肉が減ってしまいます。そうそうそう。あー、なるほどね。そうそう。そういうことなんだよ。ほうほうほう。だから、多分体重減ってってる中に、筋肉が減ってるから体重減ってるっていうこともある。なるほどなるほど。ガボダイ。はいはい。だから、筋肉をつけるという点においては、微妙なんですよっていうこと。
なるほどね。健康的にはいいのにね。そう、いいのにね。難しいね、両方とも。何かわがまま。めちゃめちゃ大変だよね、あの子。大変だよ、あの子は、ほんとに。糖質制限ダイエットは、極端に糖質も制限しなきゃいけないし、うん、まあ、それこそ糖質制限で失敗するのは、低血糖になってしまって、うんうん、フラフラになったりとか、うんうん、まあ、だるくなったりとかで、やめてしまうケースが多い、うんうんうん。だから、個人的には、糖質制限ダイエットっていうのは、あまりお勧めしてません。何をお勧めしてるの？そこで、僕らがずっとやってきたダイエットが、ローファットダイエットという。さっきとはもう真逆で、うんうん、炭水化物を取って三大栄養素の中の脂質ってものを抑えるダイエットで、まあ具体的な方法が脂質を体重の 80% ぐらいに抑える、うんうん、まあ今俺が 80kg だから、うん、8648で4ん ?8×6 でした小学生やりますこんなタイトルも話してる場合じゃないです。パッパ64ね。64g に抑えますと。普通の生活をしてる場合だと、うん、結構脂質がすごく増えちゃってる場合もあるから、そこを抑えていくことで痩せていきますよ。うん。いうものです。なるほど、うん。それがいいよ。俺もそれがいい。俺もそれがいい。いや、どこだよ、お前、着地ね。こうなってるよ。パラシュート落ちてくる、落ちてくるんですって。どこを着地？そんなレベルじゃなかった、今。今のだったら、深海で2人で。で、ローファットダイエットっていうのは、うん、さっきの糖質制限ダイエットは、まあ、反対で、うん、炭水化物を食べれるから、うん、エネルギー不足になりにくい、うん、っていうのと筋肉が落ちにくい。間違いない、うん、それは超感じます。感じましたね。で、逆にデメリットは、うん、糖質制限ダイエットは割とバンってこう体重が落ちやすいんだけど、うん、ローファットダイエットはゆっくりと落ちていく。この方がね、リバウンドリスクも低いしね、うん、なんか結局痩せたとしてもそれをなんか維持しなかったらさ、もったいないじゃん。もったいない。せっかくそんだけ努力して頑張ったのにさ、うん、辛い思いまでしてさ。そう。だったらそのリスクを減らしたこのローファットダイエットっていうのがいいなと僕らは思ってますね、うん、受験とかでもさ、うん、よっしゃ俺ら頑張って早稲田受かった、やったーってなってさ、ダメになったのがこんな感じじゃん。確かにこうなってはいけません。今回はこれ以上話すと長くなってしまうので割愛するんですけど、詳しくは別の動画でも話してますので、はい、ぜひこちらから見てみてください、はい、概要欄から飛んでみてください、はい、以上が糖質制限ダイエットというものの大きな概要になります。なんとなく理解できましたかね。うん、なんとなく理解した、うん、ボカロっていうのが流行ってるってことだね。まあ、結論を言いますと、糖質制限ダイエットというのは2種類あって、1個がロカボって言われるプチ糖質制限ダイエット、うん、もう1つがスッキリとした糖質制限ダイエットっていうもので炭水化物をかなり制限するダイエット、うんうん、ただそれはすごく難しいしハードルが高いので、個人的にはローファットダイエットっていう脂質を抑えるダイエットをお勧めします。今回の動画が参考になったと思った方はチャンネル登録高評価お願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイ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 。筋トレ始めたいんだけど、何から始めていいか分かんないんだよね。そんな悩みを解決するために公式 LINE 作りました。自分の悩んでいることを入力するだけで、その人に合ったおすすめの筋トレを紹介するよ。ほんとだ、これを使えば筋トレのモチベーションも上がる。同じ悩みを持っている人は今すぐ LINE を追加してみてね。みんな一緒に頑張ろう。